はい、こんにちは、まえチャンネル前原です。はい、今日はこちらですね。マインクラフトストップモーションクリエイターです。はい、こちらですね、マインクラフトのフィギュアとかジオラマが入ってて、それを使ってストップモーションのムービーを作っちゃおうという設定ですね。すごい楽しそうだよね、うん、じゃあ早速開けていきましょう。おい、いきなり入ってます。おー、すごいすごいすごい、いろいろとブロックが入ってたりフィギュアが入ってたりしますね。はい、ちょっといろいろセットしていきましょう。はい、はい、ということで全部出してみましたね。はい、まずは、何が入ってるか見ていきましょうか。はい、これねパネルですね、はい、景色のパネルが入ってました。これまず洞窟だね、はい、裏返すと雪景色、はい、そしてこちらがまあ普通の景色だね、よくマイクラで見かける景色、はい、裏側が砂漠ですね、はいはい、こっちもよく見かけるね。そうだね、それでこういうステージがついてきてました。はい、ステージの後ろにこう差し込むところがあって、こういう風にできるわけね、はい、これでステージ完成、はい、でブロックがねこんな感じでいくつかついてますね。このブロックとかの下が、うん、このマスにね置きやすくなってる。そうだね、ちゃんと溝が切ってあるからすごく置きやすいですね、はい、で今ねこのねあの水シール、あとこっち側に溶岩シールを貼っておりますね、はい、あとはこのクラフトテーブルのブロックがあって、はい、これはシールを貼っております。はい、あとはかまどと TNT のブロックです。そうだ、これも一緒だね、はい、シールを貼っておりますね、はい、はい、それとミニフィギュアがいくつかついてきてますね、はい、これがスティーブで、はい、これがスパイダージョッキー、はい、クリーパーの普通のバージョンとクリーパーの爆発寸前バージョン、はい、だこれでこうボーンって爆発できるわけだね、はあ、それとスティーブが装備できるツルハシと、剣がついてきてますね、はい、両方とも木だねこれね、はい、うん、スティーブの手にちょっとだけ穴がありますので、はい、そこに差し込むと、はい、これで木の剣が装備できるわけだ、はい、あとこの松明ちっちゃいのが1本ついてきてますね、はい、はい、それでこのフィギュアなんですけれども以前紹介しましたね、はい、あのマインクラフトコレクタブルフィギュア、あれとサイズが同じですね、はい、これ以前出たやつダイヤモンドスティーブ、はい、うん、全く一緒だねサイズね、全く一緒、うん、だからこれが使えるわけですね、はい、他にもあの時出たのがアレックスとウィザースケルトンとウィザースケルトンとブレイズ、ブレイズね、はい、これが出てましたね、だからこれも使えるわけですね、はい、だからこれ今までさ単なる飾りとして置いてたけど、うん、これからストップモーションの素材として使えるわけだよ、はい、無駄にならなかった、うん、よかったよかった、はい、それとこういうねクリアなブロックもついてきてます。こちらですねジャンプエフェクトパーツなんだって、はい、こうやって、スティーブをジャンプさせる、はい、これが1段階目でしょ、はい、これが2段階目、うん、はい、これが3段階目、はい、3段階目までしかないんだよね。そうだね、まあこれで一つのブロックの高さになるからこうやってジャンプでいけると、はい、まあ、これをストップモーションでカシャカシャ取っていくわけだね、はい、うん、あともう一つスマートフォンを置けるスタンドもついてきてますね、はい、これもマイクラのブロックっぽくてすごくいいね、うん、うん、で後ろには滑り止めがありますので滑らないようになってますね、はい、はい、こういう感じで置けるわけだ、はい、ね、うん、それではちょっとストップモーション作ってみましょうか。はい、はい、よし、今日はダイヤの装備を作るぞ。よし、出来上がった。じゃあ早速ダイヤ装備を作ろう。やったー、ダイヤ装備完成。うわー、スパイダージョッキー、やったね。ティーブー、すごいじゃないの。任せてくれ。うわー、クリーパー。うわー、ウィザースケルトン、なんでこんなところにいるの。あとブレイスまでいる。こうなったら戦うしかない。そうね、やったね。やばい、まずい。はぁ、あ、とりあえず生きててよかった。ほんとね。で、なんで、はい、ということで今回はマインクラフトストップモーションクリエイターでした。は
はい、ということで今日の動画いかがでしたでしょうか。なかなか面白いね、こうやってカシャカシャ撮ってって、それで動画が作れるの面白いですね、はい、ただね、結構ね、何回かカシャカシャしないと、はい、すぐ動画終わっちゃうから、うん、気をつけた方がいいですね、はい、スーッと終わっちゃうから、ね、もうほんと数秒で終わっちゃうから気をつけてください。はい、はいはい、ということで今日の動画が面白かったなとか楽しかったなと思った方はぜひ高評価ボタンをお願いします。はい、そしてチャンネル登録をしていただくと YouTube のチャンネル登録の一覧にマイチャンネルが出てくるようになりますので、最新の動画が分かりやすくなりますので、ぜひチャンネル登録もお願いします。はい、そしてコメントもいただけると大変嬉しいですね。はい、それとマイチャンネルでも Twitter、Facebook ページ、Instagram もやってますので、ぜひそちらのフォローもお願いします。お願いします。はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。